あゆみさらのセクシーボイスでひまりチャンネルを安全にしよう。ふぅー。え、あえぐ。ごきげんよう、望月ひまりだよ。ごきげんよう、あゆみさらです。というわけでね、株式会社さらひまり配信開始記念に動画を2本撮りしておりまして、2本目でございます。せっかく来てもらったんでね、複数本撮りしようということで、あゆみさらさんと何をするかひまりは考えに考えまして、あったあった、そうだ、この人はエロい声だけの女じゃなかったんだということにね、気づきましてね気づいて欲しかったような、うん、欲しくなかったようないやー、ありがとうね、今日はね、いっぱい来てくれて、もうすでに1時間ぐらい撮ってるからね疲れてない、大丈夫あ、全然楽しいです。楽しい、はい、この後、ラジオも2本撮るけど大丈夫大丈夫です。おー、けなげだねじゃあ、エロい声の女の説明してよまだ会えてないんだけどあー、そっか、家に出てる女、略してエロい女です、はい、ということになりましたね。そうなんですよサラ社長がね、エロいだけの女じゃないっていうお話なんですけれどもね、あゆみサラさんは名ラジオパーソナリティとして賞を取りまくり、第3回アニラジアワード最優秀女性ラジオ賞受賞からの第6回アニラジアワードエッチなラジオ賞受賞のね、輝かしい受賞経験があるわけですよ。ラジオって何かよく分かってないひまりと違ってしっかりとラジオを回してらっしゃる。いや、喋りに関してはね、もうひまりちゃんもプロじゃないですか。バカ野郎ひまりの動画はな、何回か削除されてるんだよ。あゆみさら出演番組はなんだ、強制削除されたことあんのか普通はないんだよなないんですけどちなみに何の動画が削除されたんですか。はみ出しクリエイティブの案件動画、あの VTuber ってするんだって言ってるやつ見た。見た。ほんと、ありがとう。あれもないんだないのか。ないんだよ。まあ、はみくりといえばね、社長も出ている作品ですよ。出させてもらってます。消されてしまいましてね、もう笑わですよ。サラ、はい、その安定感をよ、ひまりにも分けてくれということでね、2本目の動画はそういう企画でございます。はい。ですけれどもね、これはひとえにその対応力の高さゆえだと思うわけですよ。ひまりもちょっとびっくりしたんだけど、ラジオって収録時間結構タイトじゃないですか。なんか YouTube だとさ、15分の動画のために1時間収録とかね、全然やっちゃってるんだけど、ラジオは30分番組の収録はまあせいぜい35分とかで、なんか結構編集少なめでね、回してることが多いじゃないですか、ってことはやべえことやっても消せない可能性がある、尺が足りなくなっちゃう可能性があるからねやらかさないこと、そしてやらかしてもリカバリーが効くこと、これがね、あゆみさら社長がラジオの女王をやれている理由だとね、ひまりは考えているわけですよおー、余裕の高笑いですねということでね、これまでひまりが犯してきた数々の YouTube 不祥事について、あゆみさらさんにご指導いただき、あとそのセクシーボイスで YouTube さんに許しを請ってもらおうと思ってます。なんでひまりちゃんの代わりに私が謝るんだいやいやいや、ほら、社長、副社長、ああ部下の尻拭いは社長の上司の仕事です。頼みますよ。まあ、ひまりちゃんのお尻を拭うのはいいけど、セクシー、セクシーですね。わかりました。ちょっと溜め込んでおきます、セクシーを。お、やったぜということでね、株式会社さらひまりはちゃんとトップが責任を取る優良企業です。これで入ってくれる人増えるかなね。そうだ ね、なんとね、社長が尻を拭く、尻を拭ってやるよ尻を差し出しな。状況もね、物理も拭ってくれますからねでは早速、サラさんから危機回避術を学んでいきましょう。過去にひまりに巻き起こった数々のアクシデント、それに対する危機回避方法、トップとしての YouTube さんへと許しを請うお言葉をお願いいたしますはい、わかりました。はい、よろしくお願いしますよ。じゃあ、ひまりが、ひまりの不祥事その1見ていきましょう。はい。さっき冒頭にも出ました、
はみ出しクリエイティブの案件動画ですね。 VTuber の乳首を見てしまったシーンと VTuber がせっせっせするシーンをね YouTube 上で見てしまった、はい、でその真実を知ってしまったシーンを垂れ流してしまったと。まあ現在は削除されているんですけれどもね、はい、まあではね、この真実は絶対世に広めなければいけないというね、そんな意識を持ってね、みんなもねきっとびっくりしただろうし、 VTuber ってせっせっせするんだなみたいなもういろいろとアウトだよね全部アウトだよね。もうここがギリギリダメだったんじゃないかなとかじゃなくって、もう冒頭から乳首見ちゃったしじゃないのよいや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 、やっぱりほら真実をお伝えするのがねYouTuber の役割というか。そうですね、そうそうそう、まあまあこんな感じでね、真実の報道をさせていただいたわけなんですけれども、こんな時ひまりはどうすべきだったでしょうか。 YouTube さんへの謝罪とともに社長お答えください。ひまりちゃんはせっせせのシーンはずっと自分が耳なめしてればよかったんじゃないかなとりあえずほら全部真実を隠さずに出すのが正しいとは限らないよねそうなの。そうだよね、ひまり教えてあげた方がいいと思ってみんなに。だって嘘ついたら怒られるじゃん。嘘はつかなくていいと思うんだけど、うん、YouTube ってお子ちゃまも見るからテレビとかと一緒でね、テレビでせっせせ流さないでしょ、うん、流さない、モザイクとかかけたり伏せたりするでしょ。うん、でもさ、性教育ならいいって、ある意味性教育なんだけどもうちょっと待ってあげたい子供の皆さんもいるんですよ。そっかー、 YouTube ちゃんもその一人。じゃあ耳を舐めればよかったの、ひまりが。耳を舐めれば許されたかもしれない。そっかー、じゃあさ、ひまりがさ YouTube さんに耳舐めるから許してって、なんか可愛い子おねだりしてさ許してもらっていい？許してもらうね。うん、じゃあ舐めるね。じゃあ行きますよ、社長の尻拭いまで3、2、1。なるほど、これでもう許されたであろうと。許された、これはこの件は許されたかもしんないけど、うんうん、この動画は消えるかもしれないいやよかったよかった、今日社長呼んでこれで YouTube さんもねきっと社長が責任取ったんで、うん、許してくれると思いますでもこれだけじゃないんでしょ。そうなんですよ。じゃあ次行きますか。はい、じゃあ次の不祥事行きましょう。はい、彼女をね取ってあり男をメス落ちさせるまでを見せたらドット1ライン分のモザイクがこぼれてしまった、悲しい事件でしたねこれは。そうですね、まあ隠しながらでちょいちょいそのね頑張ってるレイジキュンのね、うん、他は見せてあげないとなとか思ってチラ見せさせたりとかしてやってたんですが、うん、モザイク1ライン分だけちょっと隠れてなかった。でもさ、1ラインだったんだよ。その1ラインがクリティカルヒットだったでしょそうかな、そうだったのかな、ちょっとよくわかんないんだけどね、まあ、結果的には配信自体が削除、そして1週間の謹慎というねセーフだと思ったんだよな。まあでもこれ結構タイトルの部分にもこうピクピクってするワードが多いもんね。あーでもあ隠してたよ、寝取ったとかメス落ちとか。あーメス上げとかにすればよかったそうだね、残念ながらちょっとピクピクしちゃったんじゃないかな YouTube さんが。なるほど、この時ひまりはどうすべきだったでしょうか。 YouTube さんへのね謝罪もともにお答えいただければと思います。これはきっとひまりちゃんに許してって懇願してほしかったんだと思う。そっか、好きな子いじめちゃうみたいな。あ、そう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 、ちょっといじめたからひまりがもーんってやるのを待ってたと。うん、むしろメス落ちさせたかったんじゃないかななるほどね、なるほど。あ、じゃあちょっと社長、もうひまりがね、しまった、これ私がやるのかそうだ
よ。私が瞑想するのか。そうだよ。ひまりがもうやるにはきっと遅すぎたと思うのも1ヶ月ぐらい経っちゃったから。もうね遅すぎる。尻に浮いてきなのはやっぱり社長の役目だと思うんで、ひまりの代わりにねそういうなんかもうみたいなのと、もうあんたがいないとダメなんだからみたいなのをお願いしていいですか。じゃあひまりちゃんになりきってやってみます、うん、お願いします。それじゃあ社長の尻拭いまで3、2、1。ひまりは YouTube ちゃんがいないと生きていけないんだから、そういうことしないでよ。もうやめて。ダメダメダメ、落ちちゃう落ちちゃう落ちちゃうよ。はい。え、なんでひまり演じるときちょっときつそうなの。なんかしんどそうだったね。だってちょっとひまりちゃんの感じ。え、なんかひまりの真似したらさ、ちょっとエロくなくなった。あれ。これで許してもらえんのかな。まあ、全てはね、まあ、この動画に広告がついているかどうか、それによってね、YouTube くんは許したかどうかね、社長の尻拭いのね、結果が出ると思うんで、結果は動画が投稿されてからということなんでね、頼むよ YouTube くん。だいぶ可愛いひまり見せられたんじゃないかなって思ってるんでね。ひましこ、ほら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 。なんか違う気もするけどね。このペースで次のケースも見ていきましょうかね。はい。ではケースその3、彼女を寝取ったより男をメス落ちさせるまでの配信で1週間投稿禁止状態になった日にラジオにゲスト出演、出演4時間前に肩書きが YouTuber から無職に変わってしまった。電報か。そうです、電報か、うん、こんな時ひまりはどうすべきだったでしょうか。まあ、これはケース2の時点でもう終わっちゃってないかな。まあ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 、起きてしまったことはもうしょうがないんでね、それよりもこれからのね先の未来の話をねしてもらいたいなと思っているんですけれどもね。はい。そんな時ね、どういう謝罪の仕方をするのかっていうのをね、あのお答えいただければと。今回はあのひまりの尻拭いというか、そうなった体でね、うまい感じでこうへほーい感じでねお答えいただければと思います。出演先のディレクターさんへの謝罪とともにお答えください。ひまりを再度起用したくなるような謝罪の言葉お願いします。3、2、1。はい。実はひまり今無職なんですけど、まあ人にはいつだって初めての瞬間があるわけで、ひまりはまたそれを体験できるということなんですね。でも今ちょっと期間限定で無職なので、何でもやります、何でも何でもやります。ひまりのこと呼んでください、お願いします。でここで脱ぐ。そしたらもういっぱいオファー来るよ。嘘でしょ。いっぱい来る。なるほど。じゃあひまりは電毛で脱ぐのが正解だったと。あーそうですね。そう、確かにあのあゆみさんが入るよりもひまり先に入り時間早かったんだよ。まああのその電毛とはどういう番組なのかとか、こういう感じで出ていただきますみたいな説明していただく時間とかセッティングの時間があったんでね、早めだったんだけど、もしかしてそういう時間だったのかな。脱いでてお待ちください。そうじゃあ脱ごうかっていう時間だったんだ。あれ、しかも開始の直前にあゆみさんはだいたいトイレに行くので、ほうほうほう、そこで開始1分とか2分とか前にトイレに行くんですけど、おそうだった。それはつまり脱いで待ってろよ。あゆみ社長からのメッセージだったのかも。暗黙の、はあ、ひまりそれ感じ取れなかった。すいません、あゆみさん、次は全裸で体験してますんで許していただければと。そうだったのか。いやー、ひまりラジオについてちょっとね、にわかなところあったから、あ、勉強になったよ社長、ありがとね。参考になったならよかったわ。うん。
じゃあ次もね見ていただこうかな。続きましてケース4。まだあった。まだまだありますよ。あと2つありますからね。衣装デザインとメイキャップを担当してくれたガオー先生がヘホゲを作っていた過去や、自らを爽役としてオリジナルキャラクターと首絞めせっせせをしていることなどを動画で話せたら愛がなくなりました。あのミナとアクア先輩とかホロライブのね、あとはあの個人でやってらっしゃるホーレーテンテンちゃんとかね、まあそういう姉妹的な感じの子たちがいる中で、なんかひまりに接する時だけちょっとってことがあるんですわ。はい。でまあまあ、あの離れの土蔵で育った子とかね、目かけの子とかね、非着出子とか言われてるんですけれども、こんな時ひまりはどうすべきだったでしょうか。そうですね、自らを産んでくれた親とでも言える存在の性癖をみんなに広めたのか。親の性癖は広めてはいけない。ダメだよ。だってガオ先生は自分の性癖を増幅させたイラストを売ることで生計立ててるお父さんだから。お父さんの性癖はその性癖を共有している人に届けばいいのであって、娘の同級生とかに広められたらいけないの。それはいけないの。どういう顔をしていたらいいかわからなくなっちゃうでしょ。いや正直このチャンネルを見ていた私もね、ガオ先生のイラストは存じ上げておりましたけれども、首絞めせっせせ好きなんだ、押せるって思いました。でしょ。そうなんだよ。そういう人いっぱいいると思う。ほら、なるほど。じゃあ一応念のためにだよ、はい、あの、はい、社長からもちょっとガオ先生のね愛をひまりが獲得するためにね、最適な謝罪とねおねだりを、見本的なものを見せていただこうかなと。じゃあいいですか、準備は、はい、ガオ先生に届けたいラブパワーまで3、2、1、ほい。パパ、ひまりだよ。パパ大好きだよ。パパがひまりのことをなんて思っているかわからないけど、ひまりはずっとパパのことが大好きだよ。これからもいっぱい首絞めせっせせ見せてね。チュッチュッ。これでいいんでしょうか。きっと届いたと思います。あ、届いた。本当、うん、あ、よかった。これで共犯だから一緒にあのガオ先生のことラジオ呼ぼうね。そうだね。ガオ先生ごめんなさい。よし、じゃあこの調子でね、ズブズブとひまりの沼に社長もハマってきたところで最後のケースいきましょう。はい、最後のケースはこちら。ヘホゲというと怒られるので、ヘホゲという呼び方を考案したら普及し始めてしまい、過去ひまりのインフルエンサーとしての力ゆえにね、とても普及してしまい、もはやヘホゲといっても収益制限をかけられそう。でも何と言い換えればいいのかわからなくなってきたということで、こちらですね、あの最近湧いてきた現在進行形の問題でございます。あ、はい、これはねコメント欄で本職っぽいコウサギちゃんが書いてくれたことがあるんですけれども、あの YouTube ってサムネの文字も拾うし音声も拾うしコメント欄も拾うんだよ。だからなんかひまりが気をつけててもコウサギちゃんがヒューボヒューボーって言ったらウスキュビーって言ったら拾う可能性があるし、でひまりが字幕を気をつけててもひまりがエーロロロって言ったらそれを音声拾う可能性もあるし、じゃあ本編で言うのもちょっとなってなって、じゃあサムネだけ入れとこうって言ったらそれも拾う可能性があると。あ、網羅してる。そうなんですよ、もうめちゃめちゃ難しくて、肩書きとして名乗るね、ヘホゲ清純派ヘホゲアイドルとかヘホゲ声優というねワードすらねピンチなわけなんですよ。はい、どうしたらいいですかね。いやこれ本当によく私もヘホゲって言われるので、うんうん、めちゃくちゃ普及してるなって思ってて。あ、そうなんだ。そうひまりが関係ないところでもヘホゲって全然、あ、コウサギちゃんだって言った。やったー、コウサギちゃんだ思ってるんですけど。はいはいはい、そっか、ヘホゲも学び始めちゃったのか。そうなんですよ、だから新しいワードをね、うん、なんか欲しいなって思ってて。いっぱい言われても不自然じゃない単語とかに変えてったらいいんじゃない。うんうんうん、まあ、ヘホゲと
といえば箱じゃないですか。まあ箱って言うと 何かなってよくわかんないし、うんうんうん、あんま可愛くないし、パコとかパピペペポ入れると ね子供にも人気だから、うん、確かに確かに柔らかくなるね、はい、ポップな感じになるしね、うん、じゃあそのお言葉を改めてね、おねだりしながら言ってほしいなと思います。YouTube さんへ適切な言い換えを決めたよということと、ゲなどという不適切なワードを散々発信してしまったことを YouTube さんに謝り、おねだりをお願いしてもよろしいでしょうか。はい、 YouTube さん、ゲなんて言葉を使ってしまい大変申し訳ございませんでした。これからはその見た目をしっかり拾ってパコゲと言います。パコゲはいいぞ、パコゲは世界を救う。 YouTube さんもぜひたくさんパコゲをやってください。パコパコ。謝罪は謝罪ごめんなさい、反省してんのか。ごめんなさい許してください。パコパコごめんパコリそれ言うと違うパコになるなパコドリックンパコよなるほど、これからの時代はパコゲーも考えていきたいと。はいはい、そういう感じでございますね。よろしくお願いします。よろしくお願いしますということで、ここまでです。さまざまなケース、5つのケースをご紹介させていただいたんですけれどもね、はいはい、さまざまなバリエーションで、ひまりの尻を拭ってくださってね、今ピッカピカです。どうもありがとうございますお尻がか、お尻がピッカピカになっちゃった。テカテカよ、もうプルンプルンですわ、はい、ありがとうございます。はい、どうでした、なんかひまり、疑似ひまりみたいな感じになって、なんか普段これだけひまり謝されてんだなって思ったと思うんだけど、うん、かわいそうって思わなかった。あれあれ、いや、かわいそうだよねの振りだったんだけど、かわいそうって思わなかったな。かわいしいな。なんでなんで、なんかいろいろと身から出たサビってそっかな。まあでもちょっとヘホゲに関しては、うん、同情の余地ありですねそうだよね、そうだよね、だってそういう名前なんだもん。そうだね、うん、それに関してはね、みんなも言ってますし、固有名詞に対して規制をかけてくるのは、あーかわいそう、あー我、あー望月ひまりは虐げられているっていうね感じがしましたよね。そうですね、はい、もっとやっぱり YouTube くんは、うん、ひまりちゃんの懇願する姿をこう見たいのではないかなと。あ、だからちょっと意地悪をしているのかもしれないですね。ちょっと S 系があるんだ。でもなんか S 要素もある人は M の要素も持っているみたいなさ、うん、話も聞くから、うん、ひまりはね、そう YouTube くんのド M 性っていうのをね、もっと上げていきたいなって思ってるの。おひまりちゃんの思考がド S なんだよやっぱ調教していきたいわ今日、ユーチューブくんのことはさ。ああ、調教しようとして調教されてるみたいなそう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 、まあまあかぐや様をこくらせたいじゃないけどね。ああ、なんかああいう関係なわけですよ、はい、ひまりたちは。なるほど、両思いなんだよ本当は。本当は両思いなんだけど、まあしょうがないよねっていう。そうですね、そうそうそう、まあそういうね、はい、あのそんな関係の中での板挟み的な状況だったと思うんですがね、はい、なんかこれからも板に挟まれていただこうと思いますんで。挟まれるのは胸だけにしたいです。おやおやおや、じゃあひまわりのね。あ、大丈夫です。もうあの尻は拭ってもらったんで、今度はおっぺでもいいんでね。おっぺ、ありがとうございます、はい、よろしくお願いします。大勢よろしくお願いします。大勢よろしくお願いします。それではあゆみさらさん、日本撮りどうもありがとうございました。ありがとうございました。この後メンバーシップ限定公開の動画用に無秩序好き勝手に話すのを撮ってアップしますんで、気になる方はメンバーシップ登録もよろしくお願いします。それでは望月ひまりとあゆみさらでした。またね。チャンネル登録よろしくね。お願いします。チャンネル登録してね、してね、よろしく、して。